4月1日14時16分を回りました。目の前をね、桜の花びらがひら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 と舞っております。ちょっともう葉桜な感じですかね。 TBS 日曜劇場ラストマン全盲の捜査官、桜花びら舞い散る中、撮影ますます会長総口です。私は今東京郊外にあります、とある大きな公園に来ております。私の、ね、目の前には、目の前とかも私をこう覆うような形で桜の枝がガーッと伸びておりまして、右側にはある鉄道がね、高架走っておりまして、バスケのボール転がってるな、ちょっとノスタルジックですね、なんか懐かしい感じのね、ポツンと、で反対側にはね、家族が3人ね、ちっちゃいお子さんも遊んでて、お母さんが縄跳びしてますけどもね。地底人ラジオですよ、我々地底人ラジオですよ、でかい、聞いてますか地底人ラジオ、そこに福山雅治さんがいますよ、今そこにいる、声でかい、大泉洋さんもいますよ、声でかい、ねえ危ないっすね、いや、あえて目を合わせないようにしてるね、今ちらっと見たけど、やばい人だろうなと思ってね。DSP さん、はい、まあ福山さんからサイコパスと言われてますけど、はい、今私に出した指示が、桜坂が流れてくる中を聞きます、はいどうぞって言われて、はい、いやそんな芝居みたいなことやられても、ね、あ、今度はお父さんと娘さんですかね、あのバドミントン持って、地底人ラジオですよ、我々地底人ラジオ、福山雅治さんそこにいるんですよ今ね、本当に目合わせてくれてない、そうですよね、もうさっさと歩いてきましたね、合わせてもらえない方がいいですけどね。ごめんなさい、福山さん全然見えないんですけど、近くにいる、本当にいるんですか今。いますけど、はい、まあ、この公園でやるわけじゃないですよね。この公園じゃないですね、はい、この公園はもう単純に僕も今年まで一回も花見できてなかったんで。ああ、そうかそうか、はい、あの総口さんと、まあ、今週ラストですもんね、はい、オープニングどうしようかなと思ってたら、はい、まあ、ちょうどいい公園があったんで、ここにしようと思って。総口さん、花見行けましたか今年は。行けないですね。あ、行けてないですか。はいはい、本当は今日あたり行きたかったんですけど、まあ、DSP さんにまた呼びつけられて、はい、まあ、行けないです ね、 そうですね、しょうがないです、今日また夕方までかかるっていうから無理だなと思って、じゃあこの後向かうんですか我々は。そうですね、向かいます。え、今日は、はい、あのロケといっても、ほらこの間はちゃんとスタジオだったじゃないですか、はい、キッチンスタジオっていうね、ロケというかそういうね、撮影用に作られた場所だったんですよ。です、ね、雨の降る中、まあそうでしたね、はい、足元悪い、その前なんかもちろん緑山スタジオですから、はい、もうどうもね、もういくらでも濃い撮影もバンバンやりますよみたいな、はい、今日はそういうとこなんですか。今日はですね、都内某所の、もう普通に住居ですね、住民の方がいらっしゃるマンションの一室でロケをやってます。他の住民の方が普通に暮らしているマンションので、その空き部屋みたいなのがあって、そうですそれを撮影に貸し出していると。はい、そうです。じゃあ隣の方とか、まさか福山雅治さんとか大泉さんがいると思ってないわけだ。そうですね。で、なんか見た感じ、はい、僕らが今日撮影している回はまだ住民の方いらっしゃらない状態なのかなとは思ったんですけど。あ、じゃあ隣の部屋で日常生活が行われているようなところではないと。と思うんですけどね。でも別に完全に撮影用のマンションとかではないと、はい、ただもう下の階とか普通に住民の方いたんで。いや、そんなとこって我々行きづらいんじゃないですか。だって普通の今までだったなんとかスタジオだから、あの余白の部分があったからそこに我々がいることはできましたけど、はい、今日余白ないですよね、普通の人が。余白ないっす。いやうふふじゃなくていや、やっぱりこんな大声で喋れないですよ多分ね。そうですね、だって狭い場所ですもんね。そうなんですいや、ね、この日行劇場ラストマンは、はい、まあ、日々福山さんおっしゃってますけど、まあ、とにかく過酷なロケが日々続いているという。ああ、そうね、はい、あ、そうかそうかそうか、いろんな過酷さをちゃんとやっぱりリスナーの皆さんにお届けできたらなと思っていて、はい、過酷っていうか、福山さん過酷じゃなくて、はい、俺が過酷みたいな感じの。あ、まあまあそうですね、周りの視線がより過酷っていうか厳しいっていう。いや、まあ、まだ総口さん、あの外のロケ現場来ていただいて回数少ないんで、まあ、キッチンスタジオでしたからね、はい、なんかほら港の方でやってるとかなんか言ってたじゃないですか。なんかなるべくこうタイプが違う現場に来ていただいて、なるほどね、現場の状況をレポートしていただけると、なんかよりこうリアリティがお届けできるんじゃないかなと思って。
今日は偉い人に話ついてるんですか？今日はですね、偉い人には言ってないです。いやいや、もういいかなと。特に言わなきゃやばそうなところ。いや、ごめんなさい、俺が地底人ラジオ終わらせに来てどうすんですか、そんな。そんなラストマンどうすんの。顔パスできそうな。いやいや、無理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 。もう4回目大丈夫。いやいや、はい、プロデューサー同じ方ですよね、この間と。あ、じゃあ、はい、この間一回ご挨拶して。そうです、いつも寛大に、あの、まあまあね、福山さんの、まあ、ラジオだからしょうがないなみたいな、はい、とても寛大に。そうですか、はい、受け止めて。あ、なんかどんどん公園に人が増えてきた。皆さん危ない危ない。あ、いや、見ちゃった。すげえ、すげえ見られて。今自転車の人がすげえ見てた。ダメダメダメね。めっちゃ攻めるじゃないですか、プロデューサー。やばいやばいやばい。じゃあ行きます。行きましょうか。行きますか、はい、じゃあ立ち上がって。はいはい。いや、でも桜散ってるのはいいですね、なんかね、今日本当に。あの、お芝居の現場みたいな感じ、上からフラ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 っていうね、演出みたいな感じで桜散ってますね。いや、もう来週は花見できないんだろうな、ものすごい救急車してます。あ、すごい、もうものすごい花びらね。え、そこを DSP と2人中年男性が歩いていくっていう、はい、今年最初最後のお花見は総口さんと一緒に。ねえ、いや、福山さんも結局ね、花見はできなかったんでしょうけどね。でもツイッターなんかでほら、やっぱり今年も桜坂行きましたみたいな方々がね。あ、そうですよね。そうそう、開けてらっしゃったりするんで、はい、花見を楽しまれた方もいるのかなと思いますけれども。曲がっていくんだ。のどかなとこですね、ここね。そうですね。ちょっと、あの、大きな通りがね、すぐ近くにあって、はい。ああ、遠くに電車が走っている。その目の前には菜の花畑が広がっております。ここはなんか畑で、そこはなんだ、ネギか何かをこうね、育ててらっしゃったりする。まあ相変わらず歩きながらこう喋ってると、周りの人は、我々を見る目は迷惑系 YouTuber ですよね、なんかね、完全に。なんかやってんなわいっていう感じのね。まあしょうがないですね、これね。はい、どれですか、その今日目指す建物というのは。はい、もうあまりにもロケ現場っぽくないんで。はいはい、どれですか。わからないと思うんですね。わかんないですね。右斜め前に見えるマンションです。え、あの、思いっきり競走馬が走ってるような、あの、そうです、そうです、ラグみたいなのが干してあるけど。干してますね。すごい。あ、でもなんかそれっぽい人が出てきた今。あのパラソル持ってる。あのキッチンスタジオで見た、あのビーチパラソル持ってる。あれがやっぱりラストマンの合図だ。あ、そうです、ね、あの青い、青と白のビーチパラソル持ってる人がいたら、あ、本当だ。なんかすごい大型の車がいっぱい止まってる。この機材車だ、これ。ここですか。普通に布団とか干してありました今。そうですよ。もう本当マンションだ。いらっしゃいます、ね。普通のマンションだ。もうここからあんま大きな声出せないですよ。地底人ラジオですよ。入れてくれ。あ、あれ。あ、これオートロック。いやいやいや、あんまりバタバタ。え、これ普通にガラスかと思ったら、なんか鉄のなんかこう分厚いね。そうですね、鉄のなんか鉄皮というか門皮で、はい、なかなかないですよ。普通ガラスで中見えますよね。総司さん、これは僕ら今現場に入れなくなっちゃいましたね。いや、何そのわざとらしい棒読みで言うんですか。今なんかあのカリオストロの城のあのトッツァンみたいな、どうしようっていう、なんか大変なことになってしまったぞっていう。はい、でも部屋番号教えてくださいよ。部屋番号じゃ開かないんですよ、ここ。え、そんなマンションあります？部屋番号押したら中で解除してくれるんじゃないんですか。はい、今日はロケで使ってるんで、まあ、それ用のこう解除のキーが必要で。あ、そういうことなんだ、はい、部屋番号じゃないんだ。やべえ、防犯カメラ作動中って書いてある。今すごい不審な動きしてる、ずっと映ってますね。なんか、うん、あの、棒状のものを持ってなんか大声で喋りながらガッタンガッタンやったりしてるから。そうですね、はい、今ちょっと、はいはい、あ、はい、スタッフに、中のスタッフに、はい、連絡入れましたんで、あの、すいません、本当にすいません、入れてくださいっていう、はい、すいません、もう今日だけですから、はい、すいません、本当に、ラジオ、本当にすいません、本当に邪魔するんで、もうすいません、皆さん、もうめちゃめちゃ上でバタバタされてますからね。あ、そうですか、はい、もうすっごい多分今、血眼で、ちょっと今日現場押しちゃってるんで、あ、押してるんで、なんか珍しい、結構ほら、早めに終わったのってあるじゃないですか、そうなんですよ、このね、はい、あの、何回か私、足を運んだ時って。はい、今日押してる。そうなんですよ。そういう時って意外とさらにピリピリしがちなんですよ ね、 なんかね。そうです。だからもうみんな1分1秒今争ってるんで、うん、そこで我々に対応しなきゃいけないっていう。そう、降りてきてやべえな。だってほら、取り切らなきゃいけないわけですもんね、これ。翌日にいわゆる取りこぼしがあっちゃまずいよ。またもう一回みんな来るわけにいかないですもんね。そうそうそう、こんなとこ何回も借りれないんで。そうですよね、はい、いや申し訳ない。お疲れ様です。
なんかこの鉄だと警察だって入りたくなりましたね。ネタ上がってんだ。おとなしく観念しろ。なんか上の方から今声聞こえてきたよ。やってますよ。ああ、そうエレベーターに乗って。はい、こっからもう。あ、開いた。うわ、人いっぱいしてる。あ、やべ。シールカメラ構えてる人やべ。うわ、すげえ人いたわ。やばい、これ相当にまずいな。すいません、ごめんなさいね、本当に。しょうがねえなって顔で見られました、今は。男性のスタッフに。またもう、いや、廊下にもう所狭しと、いわゆる撮影機材が。あとみんな、なんか靴、脱げない、ね、中脱げないから、靴がすごいたくさんある。そうですね。ちなみにこれ、撮影はどの部屋で行われてるんですか？ここです。あ、これか。この中で、だからガチャッと開けたらその南さんとか護道さんがいると。あ、そうですそうです。ちなみに今第何話を撮ってるんですか？今日はですね、5話ですね。ま、はい、あれこの間も5話でしたよね。近頃はですね、5、6、7話を並行して撮ってます。じゃあ今日は5話だけども、なんか明日は急に7話撮ったりしてみたいな。7話と何話なんかこう1日のうちにあったりとかい、はい、ありますそれ覚えていくの大変ですよね。いや、そうなんですよ、ね。やっぱり効率的に撮っていかないといけないんで。そうですね、はい、同じとこ使えるやつは一遍撮るんだよね。とか一遍撮るっていう、うん、はい、なんかいきなりポンって話が飛んだりとかしてることもあるんですね。そうですね、順撮りじゃない。お、何、どうした？支度場もある。支度場移動します。お、なんか本当に線路が近くに。すいません、本当にすいません。地底人ラジオでございます。我々が地底人ラジオで。お、なんかまた、あった、なんか台車を改造したすごい、ね、この間見ましたね、これね、はい、いろんなものが置いてあるという。ここはわ、すげえ普通のマンションだ、やば。控室使って。あ、そうかそうか、そこに多分福山さんとかメイクとかをするようなのを急遽作ったっていうね。へ、はい、まあここまで来てお分かりになっていただけてると思うんですけど、福山さんに会うのも相当至難の技なんですよ今日。まあ、終わったら多分ここに帰ってくるんでしょうね、はい、一瞬とかね。あ、すいません、すいません。でもこのマンションみたいなロケ現場って一回入っちゃうとずっと中で福山さんも待機してたりするんで、うん。あ、まあ、私も特ダネのレポートやってた頃は、はい、人ん家で死ぬほどロケしましたから。あ、私こういうマンションでやって大変だったのは、うん、例えばその奥様が、はい、旦那様に、うん、もうね、結構結婚して何年か経ってて、はいはいはい、もうお風呂一緒に入らなくなったの、はいはいはい、急にお風呂一緒に入ろうって言ったら旦那はどうするのかっていうね。はい、それを、はい、隠しカメラをつけて、まあ、奥様側からのね、うんうん、申し込みがあったんで、はい、それやりましょうってことで、はい、でまずは私だけ先に行って奥さんから今夫婦関係なんか聞いたりしてね、うんうんうん、じゃあもうすぐ帰ってくるんでって言ったら会社出ました、じゃあ我々はベランダにいますって。そこから3時間ずっとベランダにいるんですよ。でご飯食べてるじゃないですか、帰ってきて、はいはいはい、なんかね、うん、でその後に、はい、奥さんもお風呂に入ろうかなとかって言うじゃないですか、はい、もう入ってきていいよな、うん、一緒に入ろうよって、はい、えなんつって、はい、そういうのをずっとモニタリングしてるんですよ私、はい、本当に、でベランダですか、そこで入らねえよっつったらロケ終了なんですよ、はい、入らなかった。でもその時じゃあいいよってなって、お、はい、で、はい、お風呂場にはさすがにカメラあれなんで、うんうん、マイクだけつけといて、はいはいはい、音聞こえるんですけど、まあドキドキしてるわけですよ。そうですよね、なぜなら何かが始まってしまう可能性があるから、ね、ありますよね、夫婦関係、うんうん、でもまあ普通にお風呂ね、ちょっとこうね、うん、イチャイチャしながら入って出てきて、うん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 、でこれはもう決めてたことですけども、うん、奥様が今日一緒にお風呂入って久々だったけどどうだったって聞いて、うんうん、そしたら旦那さんもいや、ちょっとなんか恥ずかしい、嬉しかったけど嬉しかったよなんて言ってるとディレクターから行くぞっていう合図出るんでしたら、いきなり窓をガラッと開けて、はい、どうも徳永でーすって入ってくるんですよ、はい、もうまだ覚えてますけど、その時に旦那さんが、はい、3メートルぐらい後ろにいきなり飛びすざりましたから、はい、そーって、まあ、そりゃそうですよね。そうそうですよ、カメラとマイク持ってライトつけた人たちが、うん、どうもって、うん、ベランダから入ってきたら、うん、まあもうたまげますよね。たまげますね。魂が消えると書いて、うんうんうん、まあ、私結構そういうことをやってきてるんで。いやなんかでも総口さんのそのマンションからこうインスパイアされるお話聞いてすごい楽しかったですよ。そうですか、はい、いいですね、軽い感じで楽しかったです、はい、うん、じゃあ
お疲れ様でしたみたいな。いや楽しい気持ちです。本当ですか、はい、いやだからそんなこともやってるんで、うんうん、まあ、正直言って地底人ラジオのロケぐらい生ぬるい生ぬるいだって用意されてるし、向こうもだってもう別に OKOKO 地底人ラジオ初段ですから。いや総口兄貴何ですか、やっぱくぐり抜けてきてますね。まあ本当に戦場アナウンサーなんで私実弾飛んでるとこ来てるんで。いやでもなんか地底人ラジオでこの戦場アナウンサー感がここまで浮き彫りになるトークっていうのは今まで聞けてなかった。いやそれ生涯聞き、いやこんな長々と普通話す雰囲気にもならないでしょ、どうか聞いても。そんな感じの、引き出すメールも来ないし、それは来ないでしょ。いやいや、めっちゃハードボイルだな、ね、いやそういうこともあったな。いやそんなことは福山さんも多分昔はいろいろあったはずですよ、はい、その時代をくぐり抜けてきたお二人の番組、そろそろ福山さん登場していただかないとですね。やばい、また簡単にまとめようとしてる。なんか20分ぐらい今待ってますよ。うん、まあ多分あの佐藤さんに天才外科医としてもズタズタにされて短くされてるんでしょうけれどもしょうがない、ね、でもまだって無理でしょ、だって福山さん、はい、ちょっと様子見ます。はい、わかりました、はい、さあ時刻5時10分というっていうか、福山さんたちあの撮影してる部屋から2時間ぐらい出てこなかったんですけど、ずっと思ったより過酷ですね。扉開いてますね今。もうこのシーン後半っていうか、まあ、だいぶ後ろの方まで来てるんで、ちょっとだけ現場覗いてみましょう、うん、お、出てきた、なんか人が出てきたぞ。開いてるな、扉は思いっきり。なんか家具とか機材が今、ね、うわ、なんか三脚持った人がいっぱい出てきた今。ここは完全にもう生活してるという感じで、もうねセットを組まれてるわけですよね。女性の部屋なのか、なんかそんな感じだな、なんかね、家具が。カットが上がりましたね。本番が終わったってことなのかな。ええー、行っちゃっていいのかな、本当に。本当ですか。今出入り少なめなんです。じゃあ上がってみますよ、玄関。うわすごいドキドキするけども今か勝手に。あ、いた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 。いきなり福山さん椅子に座ってた今。これちょっと福山さん、あ、ダイニングテーブルに座ってるの、はい、そういうシーンなんだ。うん、本当だ。おいてていた。目があった、目があった。目があった。横には、あ、大泉さんもいたな。大泉さんいたな。手前にはあのお笑いで非常に有名なお笑いの方がいました。誰か言えないけど、ゲストの方なんだ。すごい、なんかこういうダイニングテーブルにあの福山さんと大泉さんがこじんまりと座ってるのすごい違和感があって面白いじゃないかね。あの二人がぎゅうぎゅうな、ぎゅうぎゅうな長身の二人がぎゅうぎゅうに座ってる。すごい、大泉さんの真横に大きなカメラが、あ、これが動いていくんだ。いや、すいません福山さん、あ、無視してくださいって言ってましたけど、ね、あ、何かを説明してるんですね、これね。今、ごめんなさい、あの有名なお笑いの、あのね、まあ、俳優もやってらっしゃる方から、どうもっと挨拶されたら、福山さんが、無視していいよ、無視してって言われた。あ、まあ、危ない、また始まる、また本番だ、本番だ、また本番だ、また本番だよ、危ない、危ない、邪魔だ。危ない、すいません。そして扉がまた閉ざされたと、はい、結構コンパクトな部屋にみんなぎゅうぎゅうにいるんですね、はい、なかなか近づけませんね。近づけない、いやあれ近づいちゃまずいでしょ。またすぐ本番だってなってる。まあとにかくゲストの方は福山さんから、無視してるって言われて戸惑ってました。なんかどう対応してるのか分かんないなんかまたすぐドアが開いて今度人がどんどん出てきましたよ、中から。そうですね、今ようやく今のシーンが終わりました。あ、終わったんだ。はい、終わりました。あ、すげえ、あの AD さんっていうんですかね、なんアシスタントの方、デフレパードの T シャツ着てるな私そういうことにあの目ざとい、あ、ハードロック好きなのかな、あ、呼ばれてる、呼ばれてますよ、なんか呼ばれてる。お、DSB さんが急に呼ばれたぞ今。なんで、どうした。あ、おにぎりがいた、おにぎりが。アシスタント、あ、来た、はい、あ、行く機材持ってきます。まだ行く、はい、いや、携帯ですか。どうする上がる、上がっちゃう、上がっちゃう。一旦あの記念写真、写真撮る、はい、写真撮る
写真撮った時にラジオがついてくれて、すぐにマイク、誰がいるかは言えないんです、すいません、誰がいるかは言えないんです、すいません、すぐ向ける、あ、記念、そうそうか、記念写真撮るんだ、ゲストの方とね、誰かいいてー、あの人が今誰かいいてー、そうか、この、あ、すいません、ソウさん、今日はどうやって来たの？車で、普通に車でタイトルコートリやってきました。もう今日終わりなんです、撮影ね。そうです、今日は終わりです。あ、じゃあ今日ちょっと早めに終わったってことですか？今日早い方ですね。夕方6時前ですよね、5時過ぎですね、はい、あ、まあでも、これ渋滞してんじゃない今、ここ、府中だから。これ来る時もね、混んでました。あ、そう、はい、だから多分これ帰りのは、都心に戻っていく車がやっぱ逆に混んでんじゃないかなと思って。あら、いや、今日春のお出かけシーズンもまさにっていうね。最後、春休み最後の週末ってこと今？そうですね、この収録中は。そうですね、4月になってほら新学期始まっていくんで、そりゃ混むわ。しかもまあ桜もまだギリギリ見られるぞみたいな感じで。この間なんだっけな、昨日か一昨日かスタジオで、いつも混むわけないのに、めちゃくちゃ混んで渋滞して、キャストの皆さんもちょっと遅刻して撮影が遅れたっていうのがありました。だから春のあれなんだやっぱ。いやもうね、いやもう本当皆さんほらもうマスクもねそろそろあれだし、もうこれもうお出かけしようかっていう感じになって、うん、はい、それでだ、今年のやっぱりこう大型連休は本当に多いと思いますよ、これからの。ああ、GW これからですからね、うん、そうだね、うん、まあそんなさなか我々はもうずっと、はい、撮影ですよ。まだまだ続いていきますよ、これね。まだまだ続きます、いや、そして私のロケ潜入門を DSP さんがこれ気に入っちゃって、うん、今週なんか木曜から日曜まで4日間私抑えられてずっと。何どういうこと？いや、その中のどれか潜入しますからっていうことで、で今日だってなって今日ここに来たんですよ。すいません、もうこの人ね最近ね、開き直りのサイコパスなんかっこいいですね、開き直りのサイコパス、鏡の中の周りの、そうですよね、鏡の中のみたいな気づかなかったサイコパス、あの人は毎日聞いてますサイコパス、そして今は開き直りのサイコパス、開き直りのサイコパス、うん、いや、草案にも伺ってそこでもいろいろ撮ってますから、我々往復書簡、そうなの、いろいろ撮ってんです、すいませんね、いやいや、いいんですよ、いいんですよ。いや、だから今日面白かった、こういうマンションの一室でやってるんだと思って。そうね、ええ、そういう意味じゃ別にどこでもいいだろうって話もあるんだけどなんでこの線路のね、ものすごい近い、そうですよね、結構音すごいですよね、音のすごい、あと救急車もな結構で通ったり、音がで、しかも普通になんか布団とか干してる、もう人ががっつり住んでるとこなんだと思って、がっつり住んでるとこなんですよ。あ、まあまあまあそんなとこでね、ええ、ロケしてこれからちょっと都内帰りますけど、わかりました、ちょっとタイトルコールもらってもいいですか、はい、はい、タイトルコール、じゃあ行きましょうか、はい、ね、じゃあ行ってみよう、福山雅治と総武着様地底人ラジオ、では君待ちリクエストです。私総武が代わりに皆様からのメールを読ませていただきますが、純ちゃんありがとうございます、女性の方、銀行員で、ね、銀行で働いてらっしゃるという NBC 長崎放送で聞いていただいております。 NBC 長崎放送でお聞きの皆さん、純ちゃんこんち地底人と、家のすぐ近くに小さな公園が、公園があるので、休日や平日の夕方は子供たちがボール遊びなどをする楽しそうな声が聞こえてきて、ほっこり幸せを感じているのですが、今日は夕食の準備をしていたら、幼稚園の年長さんか小学1、2年生くらいの女の子と男の子、まあ多分兄弟がかくれんぼをしている声が聞こえてきました。もういいかい女の子、まだだよ男の子って、自然に笑顔になってました。私も子供の頃してたなーって懐かしくなりました。そして平和だなって、幸せだなって、子供は宝、子供たちの未来が明るいことを祈って涙が出ていました。年を取ったからかな、笑いと、マシャより年下なんだけど、最近涙腺が弱くなりました。平和を祈って群青をリクエストしますと。純ちゃん、銀行いろいろ忙しいのかな、ね、わかるよ、なんか結構仕事立て込んだりするとね、何でもない時に急に涙が流れたりしたりでもそれデトックスですから、逆にどんどん
まあ類活とか言いますけどね、うん、いいじゃん、純ちゃんいいじゃないですか。だって自然にね、子供たちの未来を明るいことを祈って涙が出ていましたね。でもその涙は、純ちゃんのいろんなものもぐいーっと流しちゃうんで、なんかね、いらんものもね、うん、あの前も言いましたけども、いろんなことを、あの私もだからいろんな曲を聴いて、涙がなんか車とか乗りながら運転していて、福山さんの曲なんか聴いてグッと来たりすると、あの心の中でちっちゃいガッツポーズ、よし、完成みずみずしって思うようにしてますから何も感じなくなったらちょっとやっぱ感じてるよ、うちもビンビンに感じてますみたいな、純ちゃんね、そういう感じて涙を流せる自分にも、幸せを感じていただいていいと思いますよ。ではまさに平和を祈ってこの曲を、福山雅治さんで群青。地底人ラジオ。さあ福山さんは今週も TBS 日曜劇場ラストマン全盲の捜査官絶賛撮影中ということで、まあ普段はねもちろん福山さんと私総口で一緒にお届けしている地底人ラジオなんですが、今はとにかくもうスクランブル非常事態、なんとか乗り切っていかなければね、でもやっぱり楽しい放送にしたいということで、あのまあ緊急事態ではあるんですけども、私総口が福山さん撮影現場にね潜入したりとかね、福山さんとの往復書簡的な感じのラジオだったり、まとまったスタジオ収録ができないことの状況をラジオ愛と知恵で乗り切りながらお届けしておりますこの地底人ラジオ。さあここから私福山さんがね、あのいつもまあ音楽的なことを考えたりね、あのちょっと音を作ってみたりとか、まあいろんなことをね、まあいわゆる仕事場ですかね、アトリエ、まあ草案と呼んでいる、その中のちっちゃな福山さん専用のスタジオに、福山さん専用のこの真っ白の革張りのソファーに王の椅子玉座に座って、王のラジオをお届けしていこうというふうに思っております。先週福山さん久々にね、まあ、目の前にいますけども DSP さんと、ね、はい、あとダニエルさんと3人でご飯食べたということで、はい、小原さん、はい、そういう時に我々呼ばれないですね。そうなんですよね、僕もそれ聞いて思いました、こんなご飯食べてるなんか時間あるんだと思って、おいこんないろいろが身を粉にしてラジオを守っている我々のことを王は見てくれなかったのか、なんかすごい美味しいご飯食べたっぽいですよね。いや美味しかったっす、ね、王よっていう、ね、予約が取れないお店連れてっていただきました。大体普段そうですもんね、何も買わないでしょう、ね、そうですか、はい、なんかでもすごくなんかパツパツな感じのこうお話を伺ってたんで、なんかこういうお時間があったりとか、こうやってこうなんかちょっと美味しいご飯食べたりしてるっていうのを逆に聞いてちょっと安心はしましたね。なんか僕それそのことを言いたかったんですけど、今小原さんがおっしゃったことを言いたかったんですけど、酔っ払いすぎててなんかよく分かんない感じになっちゃいましたねねえ、まあそこで帰り道に道すがらセルフィーを撮ったということで、まあこれもなんかねちょっと貴重な、最近ほらそういう感じのセルフィーもなかったから ね、そうですね、その現場と現場の間のちょっとした瞬間にもパッ、うん、あごめんもう行かなきゃいけないみたいな、うん、常にこうせかされているような感じが、ね、まあ、今回はねゆったりした感じの、安心しました少し、ね、セルフィーだったんですけどね、はい、その セルフィー、まあ、改めて、まあ、聞いてらっしゃる方も多いと思うんですけども、振り返ってみますと、その前にですね、草案でこの玉座に座った我々が、はい、往復書簡でまず出したのが福山さんの心配をしたんですよね、はいはいはい、お酒ちょっとね、まあ分かるけどもちょっと飲みすぎかもしれませんよとかね、うん、いろいろみんなしん、まあ、勝手にいろいろ心配してみたら、それを受けてお前ら心配しとったのと王が、はい、ね、逆にわしもみんなのことを心配しとるんじゃということで、はいはいはい、一人一人へのこう愛情あふれる心配聞かせていただきましたけども、うん、はい、じゃあまず私からですけども、はい、もうちょっとスキンケア頑張れっていうね言われてましたね、まあ、保湿はやってるんです、一応化粧水とかね、うん、まあ、安いものでありますけど、はい、安いものとはいえ、うん、私いろんな情報を調べるのが好きなんで、はいはい、雑誌の LDK とかそういうのを読んだりしながらプチプラっていうんですかね、はいはい、かわいいプライス、まあちょっとね、うん、お安めのプライスだけどもいいやつの1位のやつとかを買ってますからちゃんと、この間はあれですよ、ついに、まあね、福山さんから言われたからじゃないですけど、うん、甘いハンバーグ師匠が、はい、仕事に行くときに戦闘モードに入るときに使っているっていう、シャカシャカシャカって振って出すと炭酸、二酸化炭素みたいなのがピシッって泡状に出てきて、うん、それを顔にしてやると、うん、プチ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 ってなるやつ、はいはいはい、ちょっと高いけど、はい、それを買って、うん、ギャラがいい仕事の前にやってます。地底人ラジオの時は特にやってないですけど、はい、やってるんですね、ちゃんと
自分なりにやって、でもそれでも足りないんでしょうね、やっぱね、福山さん的には。もうちょっと気をつけますね。そうですね、年齢とともに乾燥してきません、だって50代に入ってから。そうそう、それは私が読んだ雑誌も書いてありました、はい、年取るととにかくやっぱ水分量があっていうね、うん、あとは日焼け止めね、うん、はいはい、もう今洗濯物を干す時ですらもう日焼け止め塗るようにしてるんだと。本当ですか。本当ですよ。まあでもほら外に出ると、うん、土砂降りの雨が降ってるのに、うん、つばの広い帽子かぶって、はい、マスクもねしてね、はいはいはい、手とかにもほら覆うような手袋してる人いるじゃないですか、はいはいはい、それはやりすぎだと思います、土砂降りだぞと思いますけど、うん、でもまあ、紫外線強い季節は雨でも強いですからね。いや、もうこの時期からも実は強くなってるっていうんで、はい、もうちょっとした時にもね、一応気をつけるようにしてますけど、ね、じゃあ結構気をつけてらっしゃるんですね、福山さんおっしゃってましたけど。いやでもだからまあ足りないってことなんだよね、ま、だ足りないって。やっぱほらじっと人の毛穴を見るタイプの王なんで見てないふりしてあって思ってるんでしょうね、はいはい、痛いとこ疲れましたけど、はい、まあ問題は特に一番長い時間を割いた国会でもこのことについての質問が一番長かったみたいな感じのみんなが問題視しているという小原さん、はい、小原さん問題ですよ。最近綺麗なおじさんでいたいと思いすぎとおっしゃっていただいてましたね。すごくなんか聞いててすごく見てくださってるんだなと思ったことがなんか嬉しかったですけど、小原さんはなもうド M だから何でもかんでもほら、いやいやいや、嬉しいって。でも返す言葉のようですけど、はい、あ返してきた。なんですか、日本一綺麗なおじさんが結構身近にいるからなんかやんなきゃって思う感じとかないですか。いやだからそれは前も言いましたけど、うん、福山さんだったりね、別にの仕事だったり吉木さんだったりとか、うん、もう化け物がいるわけですからいい意味ですよ、うん、いい人間離れしたぐらいの、うん、本当に年齢って数字以外の意味はないとかって、うん、私の好きなアーティストが昔言って、はいはい、so age ain't nothing but a number っていう、うん、age っていうのはナンバー、うん、数字以外の意味はないって、まあ、そう女性のアーティストでしたけど、はいはい、まさにもうそういう風に見えてきますよね。福山雅治、うん、かっこ何歳って書いてあっても、そうなんですよね、それが意味をなさないっていう。もちろんこうなんか全然違う素材だということは承知の上ですけど、なんか福山さん見てると頑張ればこんな綺麗なおじさんでいられるんだっていうこう思うのでまあまあそれがね神様はねいたずらなんでまあ私とか小原さんがどんなに頑張ってもなれないんですよ。福山さんに我々が大谷翔平さんとかになれないようにいくら毎日、うん、もう大谷さんってすごい人でパスタ塩で食べてるんですよ、はいはいはい、栄養でいつも登板の前は、うん、この間 WBC で他の選手が見せたら、うん、大盛りの白米に、はい、ブロッコリーとかだけで食べてるんですって。単にも栄養だから、それはもう年齢は数字と同じで、うん、食べるものは栄養素以外の意味はないっていう。全ては野球のためなんですね。そう、食事もだし。そうだから飲みに行こうとやっても行きませんっていう、うん、そうですね、うん、ご飯食べる時だけはたまには行くけど、うん、だってそんなことで飲んでうわーっていうよりも、うん、楽しく勝った方が、うん、野球で勝った方が嬉しくないですかって言われたらみんなうーんって思ったっていう、 うーん、もう、ね、だから我々がどんな頑張っても福山雅治さんにはなれないんですよなれないのは分かってるんですけど、なんか、はい、頑張りたいなっていう。でもそれだから私もだから無駄な努力かもしれないけど一応パシャパシャやってるのはそうですもん ね、うん、そうですね。ただ福山さんが、うん、気にしてらっしゃるのは、はい、小原さんもそれ言われてから今日爪が黒くなくなりましたけども、今日はつけてないです、ね、ほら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 でも、ま、眉は僕もここ最近ずっといつも書いてますよ、ずっと。本当だ、確かにいつもちょっと髪に隠れてたそのソバージュメイクというか、まあ、眉はもう書くようにしてます、はい、本当だ、いつも書いてますよ、もう当たり前のように書いてなくて外出るのが恥ずかしいっていう、もう眉がマスクと同じで顔パンツの一つになってきたわけですね、これね。全裸で出てるみたいな。眉は当たり前に書くようになりましたね、これいよいよアートメイク可能性あるんですか。いやだ、書くのが楽しいので今はまだ。そうですか、うん、自分でこうペンで書いて、あ今日書きすぎたなみたいなのもなんかこうちょっと楽しいみたいな。なるほどね、うん、はい、綺麗なおじさんでいたいと思う理由の一つに、はい、なんかこう年齢は重ねてくるけど、こうなんか心の中とかって、まあ、精神年齢はそんなに変わってなかったりとかするじゃないですか。あ、そうなんですよ。なんかそれで自分はこう30代ぐらいのつもりでいるのに、はいはい、鏡を見ると結構落差があるんで、うんうん、なんかその違和感が許せなくて、なんかこう内面に近づけようとしてるような感じがあるんですけど、それがだから多分福山さんから見たら、若さにしがみついているように見えるっていう方なんか内面と外見のこう自分の中での違和感をなんかバランスを取ろうとしてるっていう。あ、まあそうですよね。いや、それはあります。だから
別に私は小原さんの、うん、その若作りは全然嫌じゃないと思いますし本当ですか仕事上も、うん初めて会う人はうわやっぱ人気構成作家ってこんな感じなんだドラマで見た感じのチャラチャラ具合がすごいとかと思って逆にいいんじゃないですかなんか50代な半ばなのにこんな感じなんです逆にすげえっていうなんかそうなんです、ね、これかっていう、うん、思われるとあやっぱ業界人ってこんな感じなんだっていうでも逆に小原さんが一切私もそうですけどそういうのをやめたら、うんうん、またね心配されると思うんです福山さんに、うん、小原くんなんか大丈夫、はいはいはい、なんかその見た目とかにもう全く興味なくなっちゃった大丈夫なのって逆に心配されると思います僕だって27ぐらいの時に福山さんに太ったよねって言われてあ確かに最初にお会いした時から30キロぐらい太った時があって小原さん昔小太りキャラでしたもん ね, なんかねそれで3ヶ月で30キロ落としたんです、ね、心配されて福山さんに、じゃあ私と小原さんだけでもあっという間に時間経ってしまう、はい、一旦曲いきますか、はい、曲何の曲ですかねじゃあ小原さん何でしょう何でしょうね、ええ、じゃあビューティフルライフにしましょうか美しいあなたといるとか小原さんって考えると結構こうゾワゾワって、ね、福山さんですよそうですか分かりました、はいお届けしましょう福山さんさんでビューティフルライフ地底人ラジオ、さあこの後はですね DSP さんあ待ってくださいまだ小原さんのサーファーの話が待ってですよそうかそうかあ小原さんの、はい、海に近くに住んでるのに全くサーファーしない問題とかまだいろいろ残ってますんで、うん、この後にその辺放っていこうかなDSP さんも残ってますからね、はい福山さるさんでビューティフルライフお届けしました我々が、ね、福山さんが普段座っているラジオ用のブースからお届けしている、はい地底人ラジオですけどもあの我々の心配に心配返しをしてくれたという福山さん、はいまあ、でも小原さんが海のそばに住んでるのにサーフィンをしないというのは別に単にお魚好きだったり海の雰囲気が好きとかそういうことですもんね別にね、まあ、それはそんなに深い意味ないですもんね、精神的にやサーファーみたいにああやだ痛いっていう、まあ、さっさとこの話題終わらせようと思ったら自分で穴を掘ってくるからなんか掘って入ってくるから自分で掘って穴に自分で入っていくっていうここですよみんなここですよって言いながら、ね、波に乗れるからサーファーとかじゃないんですよ生き方とかライフスタイルのサーファーってでもそれさっきのちょっとほら自分自身の内面に近づけていくとちょっと似てるとかあるかもしれないですよねかもしれないです ねなんか私ももうここ急ぎ足で行こうと思って今うざくてすいませんね、穴があるけども穴に入らずに行きますけど、ねはい、進めてください、ねどうぞDSP さんのサイコパス問題っていう、はいね、いやこれね、うん、実は、うん、地底人ラジオって、まあ、普段は福山さんと私で撮ってるんですけども福山さんが、うんまあラストマン、全盲の捜査官のドラマの撮影とにかく忙しくて撮れないってなって、うん、最初はね、もう撮れないからしょうがないから、まあ、福山さんちょこっとでもあれば、うん、あと総口さんも多少撮って、まあ、曲を多めにかけたりして行きましょうよっていう話だったんですけど、うん、逆に収録に要する労力が、うん5倍ぐらいになってるんですよこれ今そうですね、いつもお疲れ様ですまず毎週緑山に行ったりとか、まあ、そのカロリーもハイカロリーなんですけど、はいそこでも福山さんのところにまあ潜入したり、うんはいはい、潜入しない間はなんか寝てたりなんか鼻ほじってたりしていいかと思ったじゃなくて、うん、空いてるなんか廊下とかちょっとしたとこで、はい、いろんなコーナーを撮ったりメールを読んだりとかするんですよ、はいはいはい、僕ね素材を毎週聞いてチェックしてますけど、総口さんとDSP さんのお二人でのこう潜入、はい、福山さんと出会うまでの、はい掛け合いとかがどんどん面白くなってきてる相当長いいやまあそれもいいんですけど、まあ、それは潜入というのがあるんですけどそうじゃなく、うん、単に皆さんから来たメールを私が読んだりしてるコーナーも相当長く撮ってるんですよ、はい、そうですね、そうですね でそれでまあ普通は、うん終わりかと思いきや、はい、しかもそれ以外にも福山さんがセルフィー撮れる時もあるじゃないですか、うんはい、それ以外にも草案でも相当撮るんですよなんかそうですね撮りますねまあ不安なのかなと思うんですけど、うん、撮って撮って撮りまくるんですよなんか不安なんですよでも本当に本当に毎週素材がないのでいやだからいや分量からしたら相当溢れちゃってるんですけどなんか多分いやでもどうやって構成しようってこう毎週なんか困ってるんでやっぱりいやだからね私もね舞台挨拶のような映画の仕事をしていて、うんはい笑ったりしてる話題が一つあってそうなんですかって言ってましたけど、はい、よく役者さんがね、うん、初日じゃなくても大ヒット御礼あたりになってくると、うん、もう内容的にも多少ネタバレもいいかなっていうことで、はい、こういうシーンも撮ったんですよとか、はいはいはい、大友監督と、はいはい、大友圭司監督、はいはいはい、
もしくは是枝監督、うん、3度目の殺人で福山さんおっしゃってましたけど、うん、一番ラストシーンでもうこんな感じでこうやってもうすごい大変な、ね、感じで撮って、うん、全部もう丸々カットになりましたっていう、はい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 、その気持ち分かるもんなんか今あまだ足りねえまだ足りねえって撮って、うん、丸々カットするっていうそういう気持ちが分かるもんだって足りないっていうかこう、はい、なんか結構試行錯誤してたんですよねここ何週かどうやって作っていけば番組になるんだっていうのをやってだったんであれこれ撮ってみて、ね、なんかあここだっていうのがこう最近見えてきたっていういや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 もうそれにブンブン私振り回されてもまだ足りないですもう一回もう一回メールもう一回いきましょうみたいな感じですいませんいやいやDSPさんそれ分かってますか福山さんの言ってたそれですよなんかギュギュに詰めてまだこのあのスールアタッシュケース入るみたいな感じでグイグイ入れてくるっていうどうなんですか、ええいやそうですね、まあ、まあ小原さんおっしゃる通りごめんなさい今私が熱量込めて言ったのまあそうですけどね一言で返しましたけどまあそうですよねみたいなまあそうですねほらほらほら面白くなるためにほらほらそれはだから是枝監督も大友監督も同じだと思うんですよなんかみんなそうなんですよねきっとでもこう、うん、見えてくるまではこうやるっていうでも最近見えてきたんじゃないですか、ね見えてはきたんですけど、はい、なんか逆にこう落ち着いちゃうと良くないなと思っていやいやいや落ち着いていきましょうよそんなの落ち着いてやりましょうよいやいやなんでそんな新鮮味がないとみたいななんか慣れ合い良くないみたいな感じのこと言ってますけど二人のトークがどんどん面白くなってきてるのでいいと思いますなんかそうですかいやもう、はい、だから結局のところ喋っても喋っても使われないこともあるんだろうなと思っていやでも総口さんの現場の実況はすごいですよあとね相当すごいのはねディレクターの佐藤ちゃんが、うん、凄腕の外科医並みに臓器ごと取ってくじゃないですかなんか そうですね、そんなものが丸なんかいいっていうものがなかったかのようにもう、はいはいね、食道から小腸直結みたいな感じになってるから、ね、あれ真ん中が全くなくなってるけど、はい、みたいな、はい、すごいですよシームレスに繋がっていきますからあの佐藤さんの思い切りは本当に素材を知ってる人間から見るとめちゃ気持ちいいんですよ、まあ、気持ちいいっていうかまあ単に本当に地底人ラジオに思い入れがないからそんなことができるんだろうなみたいな僕も素材を全部聞いてるのでそうですかすごい手術だなと思いながら思い入れがあったらいや我々喋ってるから思い入れがあるからあそこ残してよと思うでもそれこそ役者さんですよねはいはいはいあの演技良かったと思ってたからあないのなんでと思うけども全体から見たらそっちの方がいいっていうね監督から見たら総口さんのいいとこだけ出してますから大丈夫です本当ですか、はい、いや本当ですまあでも本当総口さんが毎週末こういうふうに協力していただいてることへの感謝っていうのはもう尽きないですよ本当に、はいはい、まあその割にご飯会に呼ばれないっていまだになんか腑に落ちないところがなんか、DSP さんから言葉をちょっとかけてもらったぐらいではみたいな、ね、でもあれ聞いてて思ったのは本当のサイコパスはダニエルさんですよねダニエルさん自分のマネジメントしてる大事なアーティストが一生懸命ラジオ撮ってるのに寝るって2回じゃないですかあのね、多分ねダニエルさんって今サイコパスって言いましたけどタスクがそのランキングが他の人と違うんでしょうね、うん、今福山さんが大事なアーティストが、マネジメントしてるアーティストがラジオを撮っているっていうのがあって眠いっていうのが発生してもそれはラジオの下に来るはず普通は、はいはいはい、でもダニエルさんは順、うん、発生した順番でタスクこなしていくから福山さんのラジオの上に眠いが来ちゃうんですよこれその後に発生したやつだからこうやってだからそれから消化していくから じゃあまず眠いを解消しようになって寝ちゃうんですよダニエルさんが可愛いですよね可愛くないですよ本当ですかこれぞ本当のサイコパスと思って、ね、多分ダニエルさんって福山さんが今大変な事態になっていろいろ大変だね、うん、そのことやらなきゃいけないで顔が痒いっていうのが発生したら、うん、顔が痒いからまず顔を描いちゃうタイプのダニエルさんっていうのはなんか可愛いじゃないですかいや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 、まあ、福山さんも可愛いとはねおっしゃってましたけどね、まだ喋っていいならもういくらでも喋りますけど私もじゃあとりあえず曲いきますかじゃあ、はい、ここでじゃあ今ね話題にも出たんで私や福山さんがこの言葉を初めて知った瞬間ということでボーイのアルバムサイコパスから、ボーイでサイコパス地底人ラジオ、まあねこれ、福山さんがサイコパスって言ってまあ嘘ですからね心配しないでくださいよ、ね、福山さんのマネジメントみんなおかしな人ばっかりじゃないですよそんな嘘ですからね福山さんもよく言いますけど面白おかしく言ってるだけですからこれね そういう意味じゃないので気にしないもうそう心配しちゃダメですよね、はいボーイでサイコパスお届けしました、
日曜劇場ラストマン全盲の捜査官が福山さんね、ドラマ絶賛撮影中で、地底人ラジオ撮って今参加できないということで、福山さんが普段ラジオを撮っている、そのスタジオから福山さんの椅子に座って私総口、ガラスの向こうには小原さん DSP さんでお届けしておりますが、地底人ラジオもなんか不安だからまだ足りないと、撮りすぎたんで結局、撮ったけども流れてない素材があるんですよ、それをまずは聞いてみたいと思います。こちらです、どうぞ。今日こちらのコーナー行きましょう。ザ・ライブ感想&もう一度聞きたい MC リクエスト、ね、もう皆さん、結構この間の地底人ラジオ聞いても、あ、うん、光ザ・ライブでも見たばっかり、あ、いいよねこのライブとかね、はい、またライブで大声出してこれ楽しみたいよねとかね、うん、強くな目の中とかね、はい、おっしゃってましたけども、うん、3月21日にリリースされたブルーレイ &DVD、ね、福山さんのこの間のライブツアーを作品化した、うん、ザ・ライブ、とにかくやっぱり映像もすごいけど音がいいっていうね、はい、見た方の感想なんかもありました、うん、まあ、この辺も多分福山さんが超こだわって作られたもんだと思いますけれども、その感想とこちらに収録されています3年ぶりの、福山さんにとってね、全国ツアープロミス・ザ・フューチャー光でのもう一回聞きたい MC のリクエスト、うん、なるほどね、出すか、長崎の先輩さだまさしさんですか、さだまさし大先輩も出していた、はい、MC だけの CD っていう、あー、それすごいですね、 MC だけの CD 確かね、はい、でそれで菅氏香さんも音楽的なあのライブ作品の中に、うんうん、あのボーナス CD 的な感じで、うん、MC 集っていうのがあったんですよ、はいはいはい、へえ、MC 集ね、確かに、だから曲が入ったらすぐそこでスッて絞られるんですよ、うん、あ、今までのベスト MC ね、うん、逆に福山さんに言うのはあれだけど、これ滑ったなみたいな MC とかあんのかな、そうですよ、ね、いや人間誰しもあるんですって、はい、はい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 、いやこれご本人には言えないでしょうけど、はい、あの時の福山さん滑ってましたよっていうなんかこう、はい、あるのかな、いやでも確かに、はい、いや滑ったは言い方悪いですけど、うん、あの意図した笑いが生まれ、お客さんが戸惑ったりとかあれっていう、こう、そうですね、まあ結構、みんなこう神経張り詰めてやってたのは、はいはい、方言ネタは結構繊細じゃないですか、イントネーションとか、よくある朝ドラなんかでも、はい、そんな言い方しないとか、はい、いやもちろん方言指導の方入ってるんでしょうけど、うん、でもふとしたパッと出たイントネーションだったり言葉のチョイスが、はい、そんなことはもう若者は言わないとか、はい、ありますよね、ありますよね、うん、いや難しいですよ、だから役者さんはね、なんか全国各地で小原さんと今並さんが現地のスタッフさんとかこう、イントネーション合ってるんですかねみたいな、こうインタビューをして福山さんに報告するみたいな、で福山さんがこんなから、あ、これいいねとかって感じでやっていくと、にもかかわらずちょっとイントネーション違くないみたいなのが、あ、確かに滑った滑らないじゃなくて、お客さんからしたらなんか本当は違うんだけどなって思った瞬間あるかもしれないですよね、はい、うん、本当はそれじゃないんだけどなとかね、うんうん、あ、伝えてる人の間でいろんなリレーが起きてますから、でもその人の思い込みでこれいいっすよっていうのを言った人も、あの他から見たら、いや今はそれ言わないかもしれないけどなとかってね、ネットには書かれてるけれども、うんうん、今じゃないから、ね、今はそれ言わないなとかってあったかもしれないですもんね、はい、そうですね、あ、そういうのもちょっとこうまさに私しかいないこのね、はい、自由時間だからこそ、はい、自由にあの自分が遊ぶと書いて自由時間だからこそ、うん、できるかもしれませんね、うん、これね、じゃそれもあのごめんなさい、私やってる時にどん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 あのミニコーナー増やしてますけど、じゃそれもちょっとあの思いついた方はマシャの MC ここ実はちょっと引っかかったとこあったんですけどみたいな、はいはい、ね、うん、あのリクエスト MC もちろん知りたい、はい、いやあればね、うんうん、あ、そうか、それってもしかしたらちょっと違ってたんだと思ってね、いやコアな方じゃないとなかなかそういうのって引っかかんないから、いやそれはだってそのラジオならでは、その、ね、あのライブの会場にいて、うん、あのそのご当地の人であり、だから遠征した方は気づかなかったかもしれないけどっていうね、うんうんうん、地元来た、やったましゃあれって思う瞬間があったかもしれない、うん、ぜひぜひ、では皆さんから来てるね、あのザ・ライブの感想&その MC に関するメッセージいくつか紹介していきましょうか、はい、はいはい、メールいただきました。岡山県の、うちのレオンは超イケメンワンコ、ね、かわいいワンコちゃんなんでしょう、レオンちゃん、45歳男性、建設業をされている方です。 RSK 山陽放送でお聞きということで、 RSK 山陽放送で君皆さん、そしてうちのレオンは超イケメンワンコの、男性、
コンチ大臣、ね、ありがとうございます、ブルーレイ購入してみました。ツアーには広島公演2日間参加させていただき、アリーナのそこそこ近い席でマシャを拝ませていただきながら、声出し我慢しながら楽しませていただきました。もう一度聞きたい MC はその時の矢沢永吉さんとのエピソードです、うん、ちょうど矢沢さん大ファンの方が会社を退職されたばかりだったので、 お世話になったことを思い出しながら印象深い MC となりました。よろしくお願いします。あ、これはだから我々もあの地底人でも聞いたことがあるあのエピソードですかね、ですかね、ですかね。お、うん、じゃあそれ、どんな感じの MC だったのか、まずは MC 聞いてみましょう。こちら広島といえば、先日私あの矢沢永吉さんとですね、初めてラジオで対談させていただきまして、いや嬉しかった、嬉しかったですね、まあ、緊張もしましたけど興奮もしまして、何しろですねこの対談に至ったきっかけっていうのが、このコロナ禍の中である日突然矢沢さんが事務所に、矢沢さんの事務所から僕の事務所に連絡があって、福山君と話がしたいって急に連絡があって、そうだ、いやもう何事かなと思いまして、ラジオでも言ったんですけど、矢沢さんというのはスタジオを経営されてるんですよ。でスタジオ経営されてて、僕もよくそのスタジオを使わせていただいてる、リハーサルとかレコーディングとかで、俺なんかスタジオの機材壊したのかって、でも全然 そんなんじゃなくて、結局そのお話しすることになってお電話かかってきて、で矢沢さんが言うわけですよ、開口一番、いやどうも福山さんすいませんねと、急に電話してしまって、いや実はね僕ね今龍馬伝見てるんですよ。僕はね実は坂本龍馬の大ファンで、昔 ある時にあの誕生日パーティーでいただいた DVD ボックスもらってたんだけど、忙しくて全然見れなくて、このコロナ禍でやっと見始めた、今ね5話まで見たんですよ。まあ、そこはね、まあいいじゃないですか、まだ5話ですかって一瞬思ったけど、思ったんだけど5話まで見たんですよ。それでね福山さん、僕気づいたんだよね、なんすか、何気づいたんですか、僕ね坂本龍馬大好きで龍馬で見てたんだけど、僕いつの間にかね福山さんのこと好きになってんだよね。うっそー、マジで、いや嬉しかったですね。もうだから今日はもう久しぶりのこの広島ですけど、もうなんか矢沢さんに好かれてる俺として広島に来れたことが嬉しい。よろしくお願いします。もうちょっとなんか入ってるかもしれない、矢沢さんが俺だから、よろしく。なるほど、やっぱりなんかこのスター同士のこうね、うん、エピソード、はい、まあ矢沢さんって名言マシーンですよね、うん、そうですね、ラジオで対談もさせていただいた、うんうん、しかもそう矢沢さんの側からちょっと今福山さんに会いたいみたいなね、はいはい、龍馬伝見たからっていう、うん、その辺普通もしもそうでもなんかその辺ちょっとぼかすかと思ったらちゃんと言うところが偉いですよね、はい、今あえて龍馬伝って思い切り言ってくるっていう、うん、ねえ、私も矢沢さんのラジオで何度かお会いする機会があって、はい、実はいろいろエピソードあるんですけど、うんうんうん、まあ、1個紹介させていただくと、はい、お話ししてる時になんでそんな話になったかちょっと私も覚えてないんですが、矢沢さんって昔の同窓会とかって行かれたりするんですかって、うん、何の話でか覚えてないですよ、そういう話になってポロって聞いたんですよ、うん、そしたら矢沢さんピタッて私の目を見てなんて言ったと思います。普通だったら、うんうん、行くねとか、うん、何年か前行ったねとか、懐かしかったよとか、いややっぱ今行かないねとか、うんうん、地元帰んないし、まあ、なかなか大変だしね、人来ちゃったりしてみたいな、うん、とか言うじゃない、うん、矢沢さんはねそんな返ししないんですよ。うわー、もうすごいワクワクします。今私の目をピタッて見て、はい、なんて言ったかっていうと、はい、君が矢沢ならどうするって聞いたんですよ。これ聞いてるあなた、自分が矢沢だったらって考えたこと人生で一回でもあります？あります？ないっす。俺が矢沢ならどうするって、はい、何か人生で選ぶときに、
私ね、それからね、割とそういう大きな決断、まあそんな大きくないでも、なんか決断するたまに思うと、はい、俺が矢沢ならどうするっていう心の中で、心の中で、あれどっち、どうしようかな、どっちでもいい感じ、どっちだ、どっち、どうする、はい、俺が矢沢ならどうするっていう、でもなんかベストなチョイスできそうな気がしますね。ね、まあこれ福山さんも言ってましたが、有名なね、うんうん、いや俺はいいけど矢沢はどうかなっていうね、うんうんうん、だから俺が矢沢ならどうするって言われて、私結構ドキマキしちゃって、うんうん、いや行かないですかねって言ったら、行かないですかねって言ったら、はい、そうだね。まあ、いやその後になんか、うん、あの実はその船舶免許あかな、うん、1級かなんか取られて、うん、結構難しい、ねはい、免許 で、はいはい、でなんかその教室みんなで頑張って、はい、あの取ったから最後なんか懇親会あるっていうから、はい、矢沢なんか電都市線に乗って行ったわけよみたいな感じで、うん、電車乗ったんすか、はい、みたいな、行ったらやっぱり矢沢さん来るってなって、はい、もういろんな人がやっぱ呼んじゃって、うん、写真だなんとかわーってなって、うん、まあこれはみんなにこうね混乱で迷惑かけるなと思って、こういうのはもう行かないでしょと思ったからもう行かないんだよっていう話もあったんですけど、まあでもそれより私の中では君が矢沢ならどうするって、あなたも聞いてる、あなたも人生の大きな岐路に立った時に自分に問いかけてください、俺や私が矢沢だったらどうするっていう。さあメールいただいております。大阪のちなみちゃん、23歳女性の会社員の方、渋谷のラジオで聞いていただいております。渋谷のラジオで聞いた皆さん、ちなみちゃんこんにちは、よじーんと、ザライブ3月21日マシャデビュー日に届きましたよと、まず思ったのが映像と音が ものすごく良くて感動しました。代々木と埼玉どちらも参加することはできませんでしたが、こうやってザ・ライブという作品ができ、行けなくても臨場感や会場の楽しさが伝わり、とっても楽しかったです。埼玉公演のライブの光、マシャが光の球体をね持って天井にサッと上げるところが美しくて一番好きな部分です。あそこは本当に印象的で、いや素晴らしい演出だなと私も思いました。なんかあと初回限定版特典の VR 映像、これにもびっくりしました。いろんな角度からマシャを見ることができ、本当に自分もライブ会場にいるかのような感覚ですごかったです。そのまんま見てもすごかったので、VR ゴーグルをつけたらもっとすごいのではと思い、思わずネットでポチッと購入しちゃいました、はい。届いたら早速試してみようと思いますと。これ VR 映像は福山さん の、 そのステージ上の どういう感じの今回って、はい、ですね、これ本当初めてやったんですけど、 VR 作品までなかったですもんね。なかったです、本当初めてで、はいはいはい。まず全4台の、はい、360度 VR カメラっていうのがあるんですけど、それを、設置してます。会場に1台は福山さんの立ち位置、うん、メインステージの福山さんの立ち位置の、まあ、下手寄りというか限りなくこう近い位置、ステージにこうお客さんからしたら左側の方ですね、はい、である意味こう客席側にこうカメラを動かすと、うんうん、福山さんが見てる景色がこんな感じっていうのが分かるような、なるほどなるほど、はいはい、まあ、そういう位置に1台置いてて、でもう1台は上手の右端の方に、うん、置いてあってちょっと離れたところに、あ今度離れたところ、はい、そこは、はい、要はいろんなこう照明機材とか、おメインステージでいろんなことが起きてるんで、ちょっと裏側ぐらい離れたところは見ることができるんですね。そうです。あとスタッフさんのたまりになってるところがどんな感じでこう本番動いてるのかみたいな、ちょっとそういうリアルな感じの絵が見れるやつがあって、うん、あとセンターステージです、ね、はいはい、センターステージにもこう角度の違うところに2台、まあ、そういう初の試みをやらせていただきました。いや私もそのプレイステーションのその VR も出た時に買って、はい、いろんなゲームとかもやったりしてるんで、うんうん、VR の凄さって、うん、まあ、でも私が見たステージはラブライブ の、うん、アニメのキャラの中に入ってステージ上で見ることができるとかね、うんうんうん、刀剣乱舞とかの見ましたけど、うんうん、それいいですね。やってみましたね。どっかの会場で福山さんがその自分の目線でブロスの人たちにライブの景色っていうのを体験して、うんうん、だから福山さんがみんなのちゃんと見えましたよっていうのが本当に見えてるなとかっていうね、そうん、でそれが体験できるような何かコンテンツ作れないかなっていう話があって、あでちょうど VR のチームが提案してくれたっていう、そんな感じでした。流れはなんで初めてだったので、ぜひこの VR 皆さんアクセスしてどう楽しんでいただけたかとか、今後どんな風に活用していくと面白そうかみたいな、なんかそんなのもぜひメールでいただければ目通していきたいなと思ってます。ね、プレスもそうですし、オキュラスクエストみたいなのもあるし、なんか
スマホみたいなのパチッと差し込むような簡単な簡便な VR とかもありますけど、うん、はい、もう絶対にここから進歩していくじゃないですか。どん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 技術が高まって、うんうん、で手に取っていきやすくなっていくと思うんで。いや、アイドルの方のデート VR とか相当リアルですからね、うん、マシャとデートしたいよ、うん、屋形船とか、いやいいですねいいですね、福山さんと屋形船乗って天ぷら食べたいもんな。花見とかしたいですよね。花見いいですね。見ながら屋形船行ったり、どうでもいいけど右向いたら DSP いるとか、なんか新しいこれ VR、うん、今後もでもいろんなところで活用していけるんですよ ね、 なるほど、わかりました。ではここで一曲お届けしようと思うんですけれども、やっぱりこれは素晴らしい演出も記憶に残っています。3月21日発売になりました、ザ・ライブから福山雅治さんで光。地底人ラジオ、ザ・ライブから、福山雅治さんで光お届けしましたね。玉の球のピューって光がこう、それが VR になったら福山さんがシューってこうなんか 上に上がってったりとか、あれはすごかったですね。あの演出は光前のねえ、はい、あれ急にあれそこで急にポンってね、あの新しい演出になったんで、はい、うん、ねあれやっぱりちっちゃいホールとかじゃなくて、こう大きなあの天井が高いこう、ね、そうですね、アリーナだからこそっていうね、うん、イリュージョンをやってみたいっていうコンセプトで、その埼玉の表題曲でもあるので、他でやってない特別なオープニングを作りたいっておっしゃってて、でスタッフの皆さんがいろんなところからいろんなものを持ち込んで、見たことない演出になってたんじゃないですかね。なんかそういう演出なんかもね、今回そのザ・ライブでお楽しみいただければというふうに思います。地底人ラジオではインフォメーションです。私総口が代わりにお知らせさせていただきます。2023年4月期 TBS 日曜劇場ラストマン全盲の捜査官、撮影会長です。初回放送近づいてきました。4月23日日曜日夜9時からスタートになります。主演は福山雅治さん、そして大泉洋さん、この2人の無敵のバディ。ロケを我々がこうね、見た感じでいくと、やっぱ常に白状ね、白いね、杖を持ってカツカツカツ、あの撮影じゃない時でも、はい、あとちらっと演技されてるところを見たら、こうなんか指を鳴らしながらね、空間を認識するようなところがあったりとか、まさに、全盲の捜査官ならではの、捜査形態といいますか、普通の人にはないような能力を持ってらっしゃる、凄腕の FBI 捜査官、はい、だけどもすげえ陽キャっていうね、いいっすね、はい、逆に大泉さんの方がなんか、手段を選ばずに解決していくような、普段の陽キャな感じじゃちょっとない感じのね、硬派な感じ、はい、ハードボーイね、そうですね、はい、南博美さん、そして、大泉さんが護道心太朗さん、うん、まあ、それ以外にも発表されているところでいくと吉田洋さんとかね、うん、永瀬廉さんとかね、今田美桜さんとかね、他にも各話ごとにいろんな豪華なゲストがいらっしゃると伺っております、うん、はい、4月23日夜9時スタート、楽しみです。福山雅治2023年版のカレンダー日めくりまくり発売中です。さあ3月21日発売の音楽デビュー30周年、全国アリーナツアーブルーレイ &DVD ザ・ライブ通常版発売中です。まだの方はぜひどうぞ。あとガリレオオリジナルインスタントコーヒー、ユカーブレンド好評発売中です。ガリレオシリーズ、著者の東野圭吾先生が豆をチョイス、テイスティングされた納得の味、ラベルにはガリレオのシンボルであります赤いバラがあしらわれております。これね、残念ながら生産数、数が限定のためお一人様2個までとなっております。福山雅治さんプロデュースのこだわりアイテムを揃えた福山屋ニューアイテム好評販売中です。アパレルオリジナルライン総イデアの新たな、サスティナブルライン、フォーセカンドから、ストレッチデニムジャケット、ストレッチデニムスリムパンツ、オーガニックコットン、ロングスリーブ T シャツもぜひチェックしてください。まあ、福山さんも普段からね、やっぱり着やすいねなんてね、うん、今日着てらっしゃいますよね、うん、プライベートでもね、ですよね、はい。さらにはこの番組でもお伝えしました、今年8月都内某所にてアリーナクラスのライブを 3days 開催決定定しております。もう約3年半ぶりになります、ブロスのあなたの大声、もう出して OK なんです。でっかいライブハウスで過ごす夏、3days、ま、内容はこれからね、いろいろ詰めていく、福山さんの頭の中でいろんな妄想も始まってると思います。はい、チケット詳しいことについては間もなくです、4月中に発表予定ということになっております。
4月1日よりキューピーハーフ新 CM キューピーハーフシンプルな食事編がオンエア開始しております。詳しいことは福山雅治さんのオフィシャルサイト公式 SNS にて随時最新情報を発信しております。ぜひそちらをご覧になってください。お、福山さんが、ね、スタッフの皆さんに挨拶されて福山屋の服に上下着替え楽な格好に着替えて今出てきました。さあ行きましょう行きましょう。お疲れ様でした。本当にこのマンションの他のフロアの方々まさかねこういうことが6階で行われているとはっていうね。お疲れ様でした。そうかまだ撮影自体続いていくんですもんね。え、まだ全然です。あ、そうですか。大泉さんまだあるって、ね、おっしゃってましたもんね。あ、今日、あ、今日あるあるある、この後の部屋で今日はまあ本当天気お日柄もよくね。天気そうです、暖かかったですよ昼は結構。あ、まあ暑いぐらいで本当に暑くなりました。さあさあ夕暮れですね。じゃあこういう車乗るところでもエンディングになりますんで。はい、はい、じゃあなんか一言もらってもいいですか。これは聞いてる皆さんに。そうですね、とにかくですねもう撮影会長でございます、うん、で近づいてきましたね。放送いよいよですね。放送23日、いよいよですね。楽しみでしょうがないですよ。もう楽しみしかないというやつですね。いわゆる、ね、現場の感じがすごくなんかこう皆さんこう生き生きとしてらっしゃって。あ、そうですか、うん、いや結構皆さんねハードなんでお疲れだと思うんですけどね。でもまあ新しいものを作っている手応え、それときっといい作品になるんじゃないかなという手応えがそういう活気を生んでるのかもしれませんし、そうであってほしいですね。じゃあ今日早く終わったんで、束の間の休息取っていただいて。いやいや、もう明後日し明後日のもうまたすごいあれだから。なんですか。あ、入ってった入ってった車に入ってった。ほら、え、こう付箋がバー貼ってあるでしょ。え、あ、本当だ。これなんか表紙の感じも変わってる。これもうだから、次の話のわーっとこの細かい付箋がいっぱい入ってる。これ今から覚えなきゃいけないから。4月3日、お別れのご挨拶じゃあ行きましょう。はい、では皆さん、また近くね、ラジオはセームタイムセームチャンネルで、そしていよいよラストマンオンエア近づいてまいりました。楽しみに待っていてください。それではここまでのお相手は福山雅治ラストマンで R でした。また来週まで、バイバイ。クッ